突然終わりなんてごめんだから今日もちゃんと我慢してのなんて苦しめる僕も人なのに無理一回の喧嘩に終わるからもう3回は耐えたのにまた失敗重ね後悔ばかり僕の愛情は何なんだ So it's more 僕を妬む君にね3度目の正直本当よく惨めこそ字を読み数えてる僕のなんだ One, two, three, four, five 正当な確率99.9残り何秒進もうとカウンター狂っていくこんな恥じゃない24/7 yeah, yeah 一瞬の小さな火花